はい、リッキー・ステンボートをパーフェクトにあの抑え込んでいるだけにね、はい、相当気を良くしてますからね。なるほどね、はい。まあ、あの一見空中殺法とか大技は派手なんですけれども、まあ、一発逆転というようなこのしたたかなレスリングをリックレアはやりますからね。そうなんですね。それとやはりあのプロレスリングの場合、自分が出す大技というのは失敗するとその反動が大きいですからね、はい、その辺をやはり用心しなければいけないと思います。今日は地道な作戦を立てましたジャンボ鶴田。さあ鶴田アタックル、チャレンジャーの鶴田が勝ちました。チャンピオンのリックレアが倒れた。さあ今度は腰に乗って1回転、ジャンボ鶴田が切り返して投げました。そしてフライングメイヤーであります。まあ、山田さん、リング上のジャンボ鶴田は今日はあの黒いシューズ、黒いトランクス、まあ、いつもとは違うんですけれども、9年ぶりにこの黒のトランクス、そしてシューズで統一だそうですね。あのやはりね、チャレンジャーとしてね、ピリッとした気持ちで臨みたかったんじゃないでしょうかね、はい。まあ、そういったジャンボ鶴田の心意気というものが伝わってまいります。まあ、思い起こせば NWA のこの世界最高峰のベルトには彼が22歳の時にアメリカ遠征でアルバカーキドリファンクジュニアの王座に挑戦したのがスタートでした。まあ、その時はまあキャリア不足ということもありましてドリファンクジュニアに敗れております。まあ、そのタイトルを取った翌日ドリファンクジュニアがハーリーレースに敗れて王座を明け渡していますから、ドリファンクジュニア最後の挑戦者になったわけですね。そうですね、まあ、あのもちろんね、はい、当時としては勝てるはずもない試合なんですが、その若さでね、そういうビッグチャンスをつかんだということは鶴田君としての非常にラッキーな人ですね、はい。まあ、その時からすでに、今日のスターというものが約束されていたと言ってもいいんじゃないでしょうかね。そうですね。まあ、その後日本でジャック・ブリスコと3回、テリー・ファンクと1回、いずれも敗れていますが、ハーリーレースとは6回戦いました。昭和52年、その戦いでは時間世田谷の大会でしたけども2対1でハーリーレースに敗れています。あとは全部あの引き分けなんですよね。そうですね。さあリング上目まぐるしい攻防、初めの時です。ショルダースルー。